夏。マジ昔はね、あれがあった。オレンジのやつがあった。オレンジアームズが。道を行け。勝ち時あいるったいないやん。勝ち時あったわ、これ。勝ち時勝ち時ロックシーズンあったわ。夏。うるせえな。うるせえな。まずキアニアームズのさ、副作用怖くね。あ味がわからなくなって。じゃあ食欲がわからなくなるの怖くね。ね、怖いよね。キアニアームズ。あー、でっけえくしゃみ。かわいいよ、山ちゃん。でっけえくしゃみあったわ。あ、これだけもらう。ボルト取ってよ、山ちゃん。取らないのかよ。俺ボルト取ったよ。これあげる。